本日のゲームはコナミスタジアムで行われます。この時間はパリ・サンジェルマン対ポルトガル、こちらの一戦をお楽しみいただきます。こちら現地は今雪が降っています。コンディション今日はかなり冷え込んだ中でのデーゲームになります。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあご覧のようにゲームはすでに始まっております。パリ・サンジェルマン対ポルトガル。さあ北澤さん、本日の注目選手を一人挙げるとすれば誰でしょうか。クリスチアーノ・ロナウドですね。得点能力、身体能力、すべてにおいてトップレベルですよね。プレースタイルも変化してますけども、ボールに向かう姿勢やここ一番での決定力は変わらず素晴らしいですよね。彼の存在感はやはり大きいですよね。そうですね。さあ今日は得点に絡んでくるんでしょうか。ネイマール、チャンスを演出できるか。キンペンベ、ベッラッティ、サラビア、サイドを使う。さあボールはマルキーニョス、どうだ、ヒット。ポルトガルはディフェンスの対応の仕方に問題があったのか。今のは非常に危険なシーンでした。ポルトガルは先ほどからサイドバックが随分と高い位置を取っていますね。そうですね。全体的に押し上げるイメージで、はい、相手が引いていくときなんかには有効な選手になりますよね。ただサイドのスペースのケアは必要になってくると思うので、はい、中盤の選手が1枚下がってバランスを取るなどした方がいいですよね。うん、まあ、攻守の切り替え、まさにこれがポイントですよね。そうですね。アブドゥディアロ、ブルザワ、パリ・サンジェルマン、今日まだ決定的なチャンスがありません。ですがポゼッションは上回っているという状況です。まあ、持たされている感じがありますよね。今は上手に組み立てることよりもしっかりとシュートで終わることを意識した方がいいですよね。裏へのスルーパス、ここは通しません。緩く狙ったボール、ロングフィードで狙う。おっと、ボールのどこのパス、オフサイドですね。ダニーロ・ペレイラ、ベルナルド・シウバ、さあつながるか。ここもオフサイドになります。このボール危険です。マルキーニョス、組み立て直します。ディマリア、チャレンジはしません。後ろに流す。クルザワ、ネイマール、このボールに触ります。大きく縦へ、ジョアン・モウティーノ、フェリックス、ブルーノ・フェルナンデス、クリスティアノ・ロナウド、マルキーニョス、ボールをマルキーニョスからディアロ、スペースを狙う。いいオーバーラップですよ。ネイマール、ここで受けてカウンターを仕掛けていきます。ポルトガル奪い返します。リカルドからこのフィードパス、マルキーニョス、アブドゥディアロ、裏を狙う、サラビアに渡る、コーナーキックとなります。
さあファーストハーフ最初のコーナーキックになります。パリサンジェルマン、これを拾いたいポルトガル。今日のゲームまだゴールシーンは見られていません。ご覧のように0対0です。スローインをカット、これは読んでいました。このスルーパスは通りません。ブルーノ・フェルナンデス、このボールはカットされます。アブドゥ・ディアロ、グエイ、ジョアン・モーティーニョ、ここは対応しますと、これはつながりません。マルキーニョス、スルーパス、あー、いいボールだ。これをオフサイドはない、ファーサイドへのボール。さあカウンターのチャンスになります。リカルド、ここでレフリー笛を吹きました。前半が終了します。まだスコアレスです。北澤さん、前半について何かコメントをいただけますか。パリ・サンジェルマンとしてはよく動けた印象がありましたね。特にディフェンスに関して言うと、早め早めに寄せて相手がチャンスになる前に潰してましたから、守りの面では特に問題なかったと思いますけどね。パリ・サンジェルマン対ポルトガル、両チームスコアレスで折り返します。後半ゲームはスタートしています。パリ・サンジェルマンとしては攻撃の形はできてますから ね、後半も続けていきたいでしょうね、はい、さあボールはサラビア、ジョアン・モーティーニョ、ここは競り勝ちます。長いボール縦へ、ベッラッティ、長いボールを送ります。サラビア、ふわっと裏を狙う、裏へ落とした、ムブッペ、ゲレイロ、危ないところでしたがなんとか切り抜けます。クリスチアノ・ロナウドに渡る、裏出るか、クリスチアノ・ロナウドからベルナルド・シウバ、道ができましたよ、来たチャンスだ、シュート、これはわずかに左でした。ルーベン・ディアス、フェリックス、ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。ここまで打った、シーバー、ポスト直撃、いやいや、ポストに嫌われました。いや本当に数センチ微妙なところですよね、狙ってる範囲はね。ブルーノ・フェルナンデス、彼の前の選手は北澤さん、みんな動きがいいですね。パスを出す方もやりやすいんじゃないでしょうか。そうですね、相手は彼がボールを受けた瞬間マークの再確認が必要ですよね。長いサイドチェンジ、このパスがつながります。さあつながるか、この位置でボールを受けます、クロスを上げる、直接行ってしまいました。ディマリア、マルキーニョスの、北澤さん、先ほどからしっかりマークされてますね。そうですね、今日はサイドからパス回しにも積極的に参加しますし、実際クロスもよく上げてますからね。おそらくサイドから起点を作られると嫌なんですよね。激しいボールの奪い合い、ゲレイロからのスルーパスをカットしました。ボールの奪い合い、激しいものがあります。スペースを狙った、裏へ届くか、さあ奪った、さあどうする、ダニーロ・ペレイラ、
削ってしまいました。幸運の注意に終わりました。いやー、かなりいい位置まで持ってかれましたからね。やむを得ない選択だったんでしょうね。さあ、狙える距離です。いい位置じゃないですかね。先制のチャンスですね。サンジェルマン1対0先制しています。この辺のね、1点の重みっていうのありますよね。試合の状況がガラッと変わりますからね、はい、マルキーニョス、マルキーニョスから大きくサイドチェンジ。ディマリア、ベルナッティ、マルキーニョス、柔らかいボール、リーベン・ディアス、危ないところでしたがなんとか切り抜けます。パリ・サンジェルマン、コーナーキック2本目。ポルトガルはまだコーナーはありません。まだ時間ありますから分かりませんよね。裏を狙っていきます。シュート決まった。追いついたポルトガル、またすぐ同点です。北澤さん、これはまあ見ていて、ここ短時間で流れが来てますよね。このままリードまで持っていきたいですよね。今のあっという間に決まってしまいましたね。いや、綺麗なカウンターでしたよね。あれが相手は分かっていたとしても、今のようなタイミングで決められてしまったら対処が難しいですからね。見事な崩しでしたね。ポルトガル、ここで追いつきました。失点後の気持ちの入れ替えが素晴らしく早かったですね、はい、ここからリズム良くなりそうですよね。そうですね。ジョアン・モンティーニョ対応します。ダニーロ・ペレイラ、もうパワープレーで行ってもいいと思うんですけどもね。ポルトガルボールです。さあ、再び選手の交代です。パリ・サンジェルマン、イカルディ、これはカット。再びスローインです。さあ、上げる、中央へ、ボールをクリア。ジョアン・モンティーニ、ここでファールがありました。右サイド上がっていく、上から大きく縦へ、おっと、ルーズボール。ベルナルド・シウバ、